あ、ダメ。No じゃあこれやっミスった。なんで野菜突っ込もうか。野菜入れちゃおうぜ。お肉だ。一つね。ガーリックの水。もう一回。ちゃんと。ガーリックだ。何時間待つんだ。感じで。全部入るかな。一回やってみて。一旦全部入れてみる。いや、わからん。一旦途中で止めよう。上り調子。土鍋は上り調子。知らんけど。知らんけど。レベルにいい匂いするな。開けてみる？めっちゃ開けづらい。とりあえずね、肉を分解しようか。なんでかしらんけど。そのまま投入しちゃうから。男ってやつ。とりあえず言葉からでも忘れる。あれだよ。塊。2すくいぐらいでいいか。時間。健康にするか。締めのラーメンがありますから。はい、
ちょうだい。じゃあ、いきます美味しそう。まず野菜うまニンニクはうまみだか俺ニンニクの肉だったから、3つ目になったから。じゃあニンニクいただいていいですか。目の数バゲットじゃね。いつも入れるの出汁足りてる足りてるのか出汁これ絶対うまいやつ、麺これ絶対うまいやつ、スープすぐいけちゃう。うますぎてすぐ食べる。色が分かればいいんだもんね。